はい、皆さんこんにちは、こんばんは、美野健二です。さて今日は今年起こった競馬界の珍事件、それをねちょっとね取り上げていきたいと思います。まずはまあ皆さんご存知だと思うんですけど、ヘビータンクですね。デビュー戦がなんと弥生賞っていうのは皐月賞のねトライアルレースなんですけどデビュー戦が弥生賞ってどういうことだと思うかもしれないですけど、実はね未出走の例の馬が出走可能な重賞が2歳夏のレースと3歳春に行われるクラシック G1 のトライアルのみに出れるみたいなんですよね。でも84年以降デビュー戦での重賞挑戦はドーバーが初めてだったらしいんですよね。しかもその後すぐ引退っていうとんでもないことが起きてるんですよね。はっていう感じなんですけど、まあ事実なんですよね。まあ未だにネタにされますねこれはね。ヘビータンク、なんでこんなことしたのかわかんないですよね。まあただトライ10頭しか出てなかったのかな、確か最下位ですからね。トライアルに10頭っていうのもちょっと少ないしまあそのおかげで出れたっていうこともあるんですけどね。いやー本当に珍事件だよな。日本競馬史上初めて、極めて珍しいケースを言える。そりゃそうだまず84年以降デビュー戦が重賞、それも初めてだったらしいしね。しかもその後即引退ですからね。どういうこっちゃって感じですよね。その後乗馬とかに行ったのかな、どうだったかな。突然の引退、うん、お、引退後は滋賀県の栗東ホースクラブで乗馬になると発表されたらしいですね。はあへえって感じだよな。さすがにこんな馬もう二度と出てこないでしょうね。まさかのデビュー戦が弥生賞、そして最下位に終わって即引退いやーないだろうな。騎乗した野中雄太郎、ゲートは出ているけど追い通りでした。まだ気持ちと体が伴っていない感じで、その辺が噛み合ってくれればいいですね。賞の出走によってヘビータンクが獲得した金額は151万1000円。なるほど。2019年以降のレースによって未勝利馬が重賞に出走した場合でもタイムオーバーによる出走制限が適用されるようになった。ああなるほどね。特別手当、出走手当の満額値は今後発生しないと考えられる。まあどうなんだろうね、これが目当てで出走したって考えるのが妥当だけど、どうなんでしょうね。その後の成長が見込めなかったっていう判断なのか、明らかにまだ成長待ちっていう感じの馬だったみたいだけど、さすがにちょっとこれはねないわな2018年の弥生賞で未出走馬ながら極めて異例のデビューを果たし、大差の再開となった。その一戦のみで現役を引退したことで話題を呼んだ。そらそうだってことで、これがまずまあヘビータンク事件と呼んでいいのかよくわかんないけどまず一つ目ですね。で二つ目がこれですね距離間違いをしてしまっ
って騎乗停止になってしまった騎手がいたと。なんとその名は山田武史君。今年デビューした新人騎手ですね。それがなんと距離を間違ってしまい、まあ単純に言えば最下位だったね、確かね。これはな、ほんと特殊なダート 2500m という特殊な距離だったっていうことと、逃げたってことがまず一つの原因だと思うんですけどね。そもそもダート 2500m のが距離、そういう距離のレースがほとんどないか、ないですよね。名古屋大、名古屋グランプリぐらいか、他にあるとすれば。で、今、無期限の騎乗停止中だったかな。で、多分、年明けに解除されて、年明けからまた再始動ってことになると思うんですけどね。これはね、もう温かく見守ってほしいというか、ね、余計なバッシングとかしないで、応援とかしてほしいですね。新人、まあ、前代未聞なんですけど、競馬って一頭のためにすごいお金もかかるし、だから八百長とかも厳しいし、もしそんなことになったら競馬界追放っていうことにもなりますからね。ただこの場合本当に完全に間違って距離、ね、距離ミスをしてしまって、完全に騎手のミスで騎乗停止を食らい、これが10月の13日か。だからまあ約3ヶ月ぐらいの騎乗停止かな。まあこれを機にというか、これをねバネにしてもっともっと頑張ってほしいですけどね。いやでも珍事件だよな距離間違いして、なかなかないよなこんな。でもなんか距離間違いするしたことが過去にもあったらしいですけどね。周回ミスというか他にもあったような気がするんだよな。まあいいか。さあこれが2個目の珍事件ほんと珍事件だよな、距離間違い。ここまでヘビータンク事件に距離間違い。さあお金っていうことに関しては次のが一番大きいんですけど、北海道競馬にて第45回北海道2歳優勝、まあこれ重賞ですね。そこにおいて、まあ、なんと着順を誤認してそれを発表してしまったという、しかもそれが確定させてしまったっていうね、完全に間違いですね。完全にミスをしてしまって、それが決定してしまって、もう払い戻しされちゃったんですよね。払い戻しされた後にこれが判明して、もう事件になっちゃってますね。これはもうすでに着順確定した払い戻し金に加え、正しい到達順位での払い戻し金相当額についてお支払いすることをしておりますがってなってるけど、実際まあわかんないですもんね。インターネットとかの投資ねなら履歴が残るけど、紙で買った馬券ってなるとね、なかなか難しいと思うんですよね。外れたと思ったらすぐ捨てると思いますしね。なお紋別競馬場および各障害馬券所で勝ち馬投票券を ご購入されたお客様への対応につきましては、早急にお知らせできる準備を進めておりますので、今しばらくお待ちいただきますともに、お手持ちの勝ち馬投票券の保管や、お手元に勝ち馬投票券がない場合は購入状況の記録などを残していただきますようにお願い申し上げます。購入状況の記録だってそんなもん残ってんのかなインターネットのと、なるほど残ってるんだろうけど、
現金で紙で買ったってのはなかなか難しいと思うけどね。これが出されたの11月5日。これどうなったのかね、その後の対応。今もうこれもう払い戻しとかもう終わってってのかわからないけど、本当に戻ってきたのかどうか。まあけまあ億単位の金が動きますからね、競馬って普通に1レースに対して。それが G1 とか重賞になるともう本当にすごい額が動くんで、それでもう5人ってなったらもう本当に前代未聞ですよね。しかもそれ確定させてしまったって後に気づいたってことだからね。これはまあほぼほぼないですよね、本当にこんなことねえだろって。珍事件、今年起こった珍事件はこんなもんかな。今までもいろいろ珍事件っていうのはありましたけどね。これなんかそうですね、2017年、去年のレパードステークスの珍事件スタートしました。はいはい、スタート。10番のもゲートからなかなか出ません。はい、ここにいます走ってないもう完全に走る気ないですね。こんなこともあったんだなってこんなことなかなかないよなテイエムの馬ですね。テイエムアンムートっていう馬らしいですね。まあ今年もいろいろ珍事件があって、来年もきっと何か起こるだろうなっていうまあ絶対何か起こるよ、毎年なんか起こってっから。さすがにヘビータンク級のことはないだろうけどね。でも今年の珍事件はすごいな。ヘビータンクに着順5人、距離ミス、距離を間違って騎乗停止今年ほどの珍事件はないかもしれないですね。ちょっと貴重な年かもしれないですねよし、そんじゃまあこの辺にしておきましょう。何か他にね、珍事件とかがあったら、ぜひぜひコメントとかでね、教えていただいてください。よろしくお願いします。それでは、最後までご視聴ありがとうございました。もしよかったらチャンネル登録、Twitter のフォロー、あと高評価などね、よろしくお願いいたします。それでは、また来年ね、何か珍事件でも来れば、取り上げたいなと思います。